はーい。はーい、スタンガン TV テラヤンです。やつの四天王の中で最も金持ち。でね、これ4回目になるんですけど、実はパート4撮ったんですよ。でも、撮ったら動画ね、データ消えちゃって、残念ながら5回目っていう形にはなるんですけど、4回目っていうタイトルでもう一度上げ直します。で、もうだいぶ進めたんですよ。前回の上がってないね、4回目、これがね、だいぶ進めたんですけど、それをもう説明のしようがないんでね、とりあえずちょっと見ていただきたいんですけど、そう、3回目の時の話だと、まずトンネルをね、抜けようって話だったんですよ。でね、トンネルはね、実は抜けたもう先の町なんですよね、ここは。で、トンネルはどこにつながってたかというと、ここ、とりわけね、特にトンネルが何かあったかっていうわけじゃないんですけど、トンネルはあれ行くと、結局一方通行で、ここがトンネルの出口。で、トンネルを出て終わると、ここも結局一本道でね、次の面へ行くっていう形なんだけどね。うわ、なんか、みんな死んでるし、やば。ちょっと待って。もう、じゃんじゃん倒して。生き返ったはず思ってたんだけど、生き返ってなかったね。みんな死んだところからのスタートみたいになってる。ちょっともうパパッと倒しちゃって。何これ、寝てるってこと？あ、睡眠したら回復するんだ。よし。でね、これ仲間も一掃してるんですよ。もうお物とかはね、ちょっと、せっかく仲間にしたんですけど、レベルが低かったんで、新たに強く仲間入ったやつらをちょっと準備してますね。ちょっと一回回復します、これ。よいしょ。なんで、しかもあんな悲惨な目に遭ってるかというと、ちょっと次のもう四天王にね、戦い挑んだんですよ。で、挑んだ結果、フルボッコにされちゃいました。で、ちょっと要するにレベルがちょっと足りてないっていう風な感じなんですけどね。で、一応ね、だいぶね、技も強くなってね、こういうのも前回上げれてないんですけど、撮ったはずの動画で説明してたんですけどね、破壊のアメリカンとかね、結構強い技で。で、新しくね、小立二刀流の椿っていう女の子と、裸足の忍っていう子と、猫股のセリナっていうね、このメンバーで今、パーティー組んでます。結構みんな強いんですけど、ただただ、それでも、次の四天王はね、相当強かった。だいぶ技とかもね、磨きかけて挑んだんですけど、それでも、ちょっとね、全然歯が立たないっていう風なね、強い相手でしたね。で、ストーリー的にトンネル抜けて、このメカドタウンっていうところに来て、で、その後、こっちにね、進むみたいなんですよね。そしたらこっちにね、お化け屋敷じゃないけど、お寺みたいなところ、たたられの森っていうのを抜けて、で、ここに中ボスみたいなのがいるんですよ。で、通してくれなかったんですけど、こう、お寺をぐるーっとね、こっち、一周ぐるっとこう、回るようになってて、で、それを回ったら、通してくれるようになってね。で、倒したら、さっきのお寺の中に、四天王のね、もう2人目の四天王がいたんですよ。でもそいつがね、ほんと強くてね、一撃でなんかみんな死んでいくみたいな形で、ちょっとまだ全然レベルが足りないっていう風な状況下なんですよね。なんでね、ちょっとね、申し訳ないんですけど、ここで一旦ね、レベル上げをして、ちょっともう早速次の四天王にね、戦いを挑もうと思うんで、そこまでちょっとレベル上げをします。はい。なんでちょっと一旦カットっていう形させてもらいますけど、強くなって挑もうと思います。はい。はい、それではレベル上げしてきました。見てください、ステータスを。テラヤンはレベル22、
木立二刀流椿は21、あと裸足の忍も22、猫股のセリナも22ってでだいぶ上げてきました。で技もね少し変えて、破壊のアメリカンっていうのとアースウィンドサンシャイン、あとアリスイン地獄車、これ決め手だね。で他の子もねメイン技のところを少し、攻撃力アップさせて回復もつけてっていう形。これでねちょっと次の四天王ちょっと早速挑もうと思います。場所はね結局オカドタウンの北にあるタタラレの森を抜けた先のこの神社ね、獄門寺、ここにね、います。でどうだったかな、こっち行って一回外に出て、ちょっともうオートで行きましょう。ほい、よし。もうこの辺の敵はね余裕です。全然で、多分次の視点のもうウェイクが水だったと思うんでね、基本的に水攻撃でいいのかなと思うんですけどね、サクサクサクっと進んでって、よいしょ、オートでじゃんじゃん、だいぶダメージ通るようになったね。やっぱレベルが全然足りてなかったよね。よし、こっち獄門寺、よし。結構ここのね獄門寺もね道は長かった。途中戦闘とかもたくさんしないといけないんでね、やっぱりある程度レベルが足りてないとここは攻略ができないのかなっていう感じだね。コスパがいいね。最初につけてる技があまり MP を消費せずにじゃんじゃん倒してってくれてる。で、下に降りて、よいしょ。で奥の部屋に行って階段を上がると、意外とエンカウント今回してないね。で2階に行くとちょっと広間でここにいるかなと思ったら、ここ敵が出たね。よいしょ。いいね、結構順調だよ。ここでね、畳の向き的にね、多分こっちこう行けるんですよね。ちょっと隠しステージ的な感じで。で、この上がった先に、スキラゲイル。どうやらぼっちみたいなんですけどね、このお化けみたいな。まだ足りない。スキルが全然強くならない。スキルが弱いから誰も私を使ってくれない。フレンド登録しても一緒に冒険には連れてってもらえない。強化素材がいまいち2枚3枚ってまだ足りない。スキルが全然強くならない。私はね、私を一人ぼっちにしたみんなを憎んでるの。町の住民からお金を集めて苦しめるの。部外者のあなたには関係ない話でしょ。だから邪魔しないでという。ちょっと理不尽だね。課金四天王、スキラゲイル。よし、戦おう。よし。じゃ今回は木立二刀流と。はい、OK。ウェイクじゃない。で、猫股バックフリーカー。これ使ってみようか。全体攻撃。攻撃70。横浜ロケット。横浜ロケットはストロング。やっぱダメだ。やっぱこっちだね。裸足の .com。いや、全然ダメージ受けねえよ。ここは出し惜しみしててもあれなんで。アリスイン地獄グル。前行ってくれた。いいね。木立二刀流。ギロチン。これが結構通るね、ダメージ。これだね。猫股バックフリーカー。27。あとは、これ全体防御ダウン、混乱攻撃。これだね。青い瞳の花デルマン。よし、これでいこう。3しかダメージ与えないな。弱いな、忍は。
もうやっぱりアビスイン地獄車が一番いいね。おー、メモリアル。ダメージ受けた。ここは小立ち二刀流ギロチンを使って、まあ、プレゼント、これ回復しよう、ここ。いい。混乱攻撃。ミスか。まあ、ウェイクって出たね。あ、これ水属性なんだ、こいつ。これどうかな。これが結構効くね。しびれて動けない。小立ち二刀流ギロチン。ウェイ。よし。混乱攻撃。混乱してくれないね。これでいこう。おお、倒した。全然余裕だったね。もうレベルを上げすぎてたって感じかな。スケラゲイル。そんなって言って。ふわっていった。スケラゲイルの体から、吹き出した霧が塊になっていく。テラヤンは上ガチャ。怨念を手に入れた。負けちゃったと。やっぱりまだスキルが弱いから私じゃ勝てないんだ。でもなんだか負けちゃったのに爽やかな雰囲気。誰かに操られてるのかなこれひょっとしたら。私なんだか目が覚めたみたい。ありがとう。メカドタウンの住民から売上金を取るのをやめてほしいって。わかった。今までは確かに売上を取りすぎてたかも。今までの私は何かに取りつかれてたような気がするの。町の人たちにちゃんと謝らせてそれと君によく似た人が少し前に来たんだけど、もしかして君の家族って言って、兄貴の方か。もしそうだったらこれ渡しておいてって言って、乗車券を手に入れたと言って、それってさ、バスの切符でしょ。メカドタウンのバスのリバーに行けば会えるんじゃないかなって言って、やっとバスが動けるようになるのかな。獄門寺の入り口に戻りますかと言って、親切設計。といったことでね、じゃあ、もうちょっとだけ進めて、バス停までは行ってみようか。ここ。右側はバス停なんですよね。で、このチケットの持ち主を探しているんですか？少々お待ちください。ただいまお調べしたところ、このチケットは1時間前に発行されています。チケットをなくしたため、乗り場で再発行してバスに乗られたのでしょう。誰かの落としたチケットをわざわざ届けてくださってありがとう。じゃあ会えないんだね、兄貴には。これから発車するバスのチケットを無料で差し上げます。新しい乗車券をタダでもらった。じゃあちょっとバス乗ってみようか。まもなくサタンシティ行きバスが発車します。お乗りの方はバスの後ろの、乗車口までお急ぎください。じゃあちょっと乗ってみましょうか。バス長すぎだろう、これ。どんだけバス長いのこれ。新幹線みたいじゃん、これ。ここか。都をつなぐ長いバス、ロングバスへよ。曲がれないじゃん、こんだけ長いと。このバスは、オカドタウンとサタンシティを結ぶ直行便です。ご乗車になられますか？よし、乗ろう。一度バスに乗るとしばらく降りれませんが、準備はよろしいですか？OK。それでは、どうぞと。という形でね、バスに乗りました。次の町へ行くっていう形になりましたが、四天王2人目、スキアケイルを倒したということでね、今回ここまでにさせていただこうと思います。次回はね、バスに乗って次の町に行こうと思うんで、またぜひよろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。